知床での海洋事故について立民の小川政調会長のツイートが話題になっています。知床観光船の安否が気にかかります。海保の調査を見守りたいと思います。金沢は本当に美しい街、皆様今日はありがとうございました。どうぞ小山田恵子候補をよろしくお願いします。明日24日日曜日は2時半に鳥取県米子市コンベンションセンターに参りますとのことです。4月23日は事故が報道されたばかりで全容が見えなかった点はあるものの、前半で釣って後半は通り通り 100% という広報戦略が透けて見えるツイートと感じました。事故から約1週間でかなりの状況が明らかになりました。知床観光船水中カメラ備えた無人機で捜索続く。北海道の知床半島沖で観光船が沈没し14人が死亡、12人が行方不明になった事故で、第一管区海上保安本部などは30日に続き、沈没した船体の中に取り残された人がいないか、水中カメラを備えた無人機を使って捜索を続けています。4月23日、北海道の知床半島の沖合で乗客乗員26人を乗せた観光船カズワンが沈没した事故は、これまでに乗客14名が死亡、12人が行方不明になっています。第一管区海上保安本部と海上自衛隊は、カシュニの滝付近の海底で沈没しているのが見つかった船体の中に取り残された人がいないかを確認するため、水中カメラを備えた無人機を遠隔操作して調べていて、1日は新たに警察の水中カメラも使って海中での捜索が行われています。30日後方にある客室のドアが開いているのが確認され、このドアからカメラを入れて船内を捜索できないか検討していますが、午前11時現在、行方不明者や手がかりが見つかったという情報はないということです。とのことです。14名の方のご冥福と、まだ発見されていない方の生還をお祈りします。4月23日時点では、事故について5月1日現在ほどは分かっていなかったので、冒頭の小川氏のツイートも、その時点では現在ほどの不審さはなかったのかもしれません。しかし、日を追うごとに事件の悲惨さが判明し、今の違和感は何とも言えないものがあります。この時に紹介された小山田恵子氏の選挙結果を見てみましょう。宮本氏大差で当選、小山田氏に 129,597 票差、投票率最低 29.93%。 参院石川選挙区補選は24日投票が行われ、即日開票の結果、自民前職の宮本氏が 189,503 票を獲得し、立憲民主党新人の小山田氏に129,597 票の大差をつけて当選した。補選は3月の知事選に出馬した自民前職の辞職に伴って行われ、議席を守った自民は夏の参院選へ弾みをつけた。得票率は 29.93% で、県内の全国選挙で過去最低となった。とのことです。選挙前日の小川政調会長の発言が与えた影響は小さいとは思いますが、デメリットの方が大きいツイートと感じました。ケンカワ君の動画も事故と立民批判を合わせて扱って不謹慎だよね。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。